おはよう。テラちゃん。テラちゃん。この時間は雑誌週刊文春電子版コンテンツディレクター村井源さんに今日発売の週刊文春から記事をご紹介いただきます。村井さん、おはようございます。おはようございます。よろしくお願いいたします。お願いいたします。村井さんが担当している電子版は週刊文春の記事を1日早く読むことができるんですよね。はい、雑誌の発売日の前日には読むことができますので電子版の方にぜひ登録をしていただければと思っております。はい、さあそれでは今朝も記事ご紹介いただきましょう。まずはこちら。新聞テレビではわからない WBC 侍ジャパン裏実況。大会がスタートした後盛り上がっている WBC ワールドベースボールクラシック、週刊文春でも特集記事が組まれています。その中からまず初めに伺いたいのが、同じ腕は大谷翔平と熱愛説、加納舞子母の初告白という記事です。村井さん、こちら教えてください。はい、やっぱりあの WBC で一番目立ってるのは大谷選手かと思いますけれども、まあ、もう本当にですね、世界を代表する野球選手となった大谷翔平選手ですが、はい、およそ5年前からですね、いい関係ではないかという噂になっている女性がいるんですね。はい、でその方が元バレーボール日本代表の加納舞子さんという方です。で、2018年の7月にですね、加納さんがですね、ご自身の誕生日ですね、アメリカにいて大谷選手の試合を観戦していたりですとか、さらにお揃いのティファニーのブレスレットをしていたことみたいなのも発覚してですね、接点が次々と出てきたということで噂になってるんですよね。そうなんですね。この2人の出会いのっていうのはこれどういう形だったんでしょう。はい、あの2人をつなぐキーパーソンだと言われているのが大谷選手の管理栄養士をしている50代の女性なんですね。でこの方は以前は全日本女子バレーの栄養士もされている経歴もありですね、はい、あの加納舞子さんとまあ旧知の仲なんだと、まあ、そういったことから2人の間を取り持ったんではないかというふうにささやかれています、ね。まあ、気になるのは2人の関係なんですけれども、今回村井さん、文春は加納さんのお母さんに直撃したそうですね。はい、加納さんのお母さんはないですねというふうに否定をされてましたね。で同じブレスレットもですね、たまたまでしょというふうに言ってましたし、はい、あと野球の試合を見ていたのは野球が好きだからみたいなことを言っていたんですが、どうなのかなというのは気になるところではありますけど、お母さんに言わせるとこれもたまたまだったと、違いますよということらしいですね。まあお母さんの立場だったらこう言うかなみたいにも思いますものね。はい、そうですね。となると文春としてはしばらくはみたいな感じですか。そうですね、まあ、しばらくはないんだろうなと思いつつ、何かあった時のために待機をするというような感じかなというふうに思いますね。はい、さて続いてはヌートバーです。ヌートバー母が明かす3年前の整備工バイト時代、こちらの話題です。今大会で、まあ、一気に知名度が上がったヌートバー選手ですけども、村井さん、こちらはどういう記事なんでしょう。今回みんな気になってるのはやっぱりヌートバーさんだと思いますけれども、はい、まずこの方ですね、アメリカ人のお父さんと日本人のお母さんがいらっしゃる方です。はい、で2018年にドラフトの8巡目でメジャーリーグですね、カージナルスに指名されて、まあ、プロ入りしたと。はい、でしばらくはですね、マイナーリーグで、まあ、練習の日々を送っていたんですけれども、2020年にコロナに入ってしまいまして、でリーグが1回ストップしてしまったんだと。はい、でそんな時期にヌートバー選手はですね、大学の授業をオンラインで受けつつ、まあ、トレーニングをしていたそうなんですね。でそんな時にお母さんである、まあ、日本人の久美子さんからですね、あの仕事をするようにというふうに命じられたそうなんですね。はい、村井さん、これマイナーとはいえメジャーリーガーですから、それで仕事ってのはこれどういうことなんでしょう。はい、実はですね、アメリカのマイナーリーグの給料というのは非常に少ないそうなんですね。でさらにですね、アメリカっていうのはその親にできるだけ頼らせない文化みたいなのもあるので、そのまあ自分が食っていく金は自分で稼げと、はい、まあ、そういったことでヌートバー選手ですね、仕事を始めたんですが、それは何かというと航空宇宙業でですね、あの整備工のアルバイトを始めたそうなんですね。整備工ですから非常にあの肉体労働が多い仕事に従事をしていたそうなんですね。ですが、まあ、その工場の仲間とですね、音楽をかけながら暗い土管の中で作業をしたりとか、まあ、野球選手だと経験できないようなこういった仕事を楽しそうに働いていたということなんですね。そうですか。まあ、ヌートバー選手といえばですね、ペッパーミルのパフォーマンスが今大人気、ね、みんなやってますもんね。
みんなやってますしね、栗山監督も始まる前の記者会見でみんなが好きになる選手だというふうに言ってましたけど、まさにその通りの選手だったなという感じがしますよね。ということは今村井さんがこのおっしゃったヌートバー選手の働いていたなんてね、聞くと好感度さらに上がりそうですよね。さらにファンが増えるんじゃないかなと思っております。そうですね、はい。さて WBC 特集もう一つです。山本由伸親密女性会長が今彼女はいない。村井さん、こちらもお願いします。はい、オリックスバファローズの山本由伸投手ですけれども、まあ、もう球界を代表するピッチャーですが、2017年に入団して、はい、3年目から先発の才能が開花したと。で、2年連続リーグ優勝した原動力といっていい存在だと思いますけれども、はい、まあ、今期の推定年俸はなんと6億5000万円と、まあ、本当に名実ともにスターピッチャーというような感じですけれども、まあ、そんな山本選手、交際している人はいるのかと気になるところですが、一時期はですね、モデルの野崎萌香さんとの噂もあったんですけれども、まあ、結局は友人止まりだったと。じゃあ実際どうなんだろう今はということで、京セラドームのですね、スポンサーとして長年広告を提供してきた洋菓子店のマダムシンコを運営するですね、カウカウフードシステムの川村慎吾会長に話を聞きに行ってみたんですけれども、はい、彼女についてはいませんよということを断言してましたね。断言ですか。はい、でもその川村会長が断言する根拠っていうのは何なんでしょうね。はい、なんか川村会長はですね、山本投手とは LINE でですね、連絡を取り合う間柄だそうで、その結婚についてもですね、すごくアドバイスをしているそうなんですね。で、川村会長はですね、その山本投手にですね、今はあかんよと、はあ、そういう彼女を作った結婚というのはあかんよ、どんなことがあってもということをアドバイスをしているそうで、はい、これはなぜかというと、やっぱりその山本投手の夢はメジャーに行くことだと、はあ、でメジャーに行って自分の夢を叶えてからにするようにということで、今はそういうアドバイスをしているんで、今はいませんよということらしいですね。そういう意味を持ってるんですね。はい、さて WBC の話題から一転、続いてはこちらです。タリウム毒殺、警察が追う舞妓ビジネス社長家族食い。大阪府警の捜査本部はですね、今月3日、立命館大学3年生だった当時21歳の女性に劇物のタリウムを投与して死に至らしめたとして、京都市の不動産賃貸業宮本一希容疑者を殺人容疑で逮捕しました。村井さん、この見出しにある舞妓ビジネスというのは、これはどういうものなんでしょう。はい、まずですね、この、21歳の女性を殺害したとして逮捕された宮本容疑者ですが、はい、イベント企画会社の社長をしていて、でそこで京都で舞妓ビジネスを手掛けていたということらしいんですね。はい、今回の記事はですね、当時21歳の女性を殺害して逮捕されたというのはすでに報じられているんですが、実はそれ以外にも宮本容疑者の周りでは亡くなっている人がしかも親族で出ているという、はあ、まあ、新たな、状況が出てきたので、それを報じたものになるんですが、はい、まず簡単に宮本容疑者の経歴を振り返るとですね、リクルートに勤めていたそうなんですが、それを退社した後、自身のおばさんの勧めで舞妓ビジネスを始めたんだと。はい、2016年にですね、京都の花街の一角に土地を購入してもらって、でそこに2年後にですね、3階建ての旅館を新築したそうなんですね。はい、でこれになんと3億円かかったというんですが、そこを拠点にお茶屋さんを始めたのが宮本容疑者だったんだということなんですね。今3億円出てきましたけど、もともとお金持ちの家系だったってことなんでしょうか。はい、はい、そうなんですね。この宮本家は非常に京都では有名な不動産業者をやっているお金持ちの一家でして、おじいさんがですね、まず京都で不動産業を始めて着々と財を成していったそうなんですね。はい、でそのおじいさんには、宮本容疑者のお父さんにあたる、まあ、息子がいたわけですけれども、事業の才能があまりなかったそう でそこでこの宮本容疑者のおじいさんは、その息子に後を継がせたら財産を食い潰してしまうんだというふうに心配をしており、はい、自分の事業はですね、先ほど出てきた、まあ、宮本容疑者から見るとおばさんにあたる自分の娘に、まあ、継がせたわけですね。はい、まあ、事業を任せてですね、安泰だったんですけれども、2020年、突然ですね、宮本容疑者の父親が亡くなるということがあったんですね。はい、でさらにその1ヶ月後に、おばさんも突然植物状態になってしまったと。
であまりに不自然にですね、近い間に2人連続で倒れてしまったということがありですね、はい、ちょっと怪しいのではないかと言われてたんですが、はい、時系列でいうとその後にこの家業の実権を握ったのが宮本容疑者だったということなんですね。そしてその家業を継いだ宮本容疑者、何をしたんでしょうね。まあ、家業を継いで、まあ、代表になったということなんですけど、まあ、家業を伸ばしていくどころか散財していったそうなんですね。はい、でまず植物状態になってしまったおばさんから、おば名義のマンションの一室をですね、まあ、購入してるんですけれども、まあ、それはすぐに転売してるんですね。同じ年に、家業である不動産会社の代表取締役にも自分は就任していて、はい、でその後調べていくとこの会社で不動産売買を繰り返した痕跡があったんですね。で一方ですね、宮本容疑者にはですね、美食家の一面もあって客単価3万円以上の高級店に週に何回も通っていたという話もあるんですよね。これ以前からそういうように散財する傾向があったってことなんでしょうか。これがですね、宮本容疑者の知人らの証言によると、こういった宮本容疑者の凄まじい散財が始まったのは、ここ数年なんだと、はい。つまりそれは父親が亡くなって、おばが物言わぬ身になって以降なんだということなんですよね。でさらにですね、宮本容疑者はその実家の京都に戻った時に、周りにですね、このうちがここまでお金を持っているとは思わなかったということも話しておりですね、その資産はなんと15億円もあるんだよということをですね、まあ、周りに風潮していたこともあるので、これは一体どうなるのかということで、まあ、警察も注目しているということなんですね。はい、今朝お話しいただいた記事の詳しいことは今日発売の雑誌週刊文春または一日早く読める週刊文春電子版をぜひお読みになってください。今朝のこの時間は週刊文春電子版コンテンツディレクター村井源さんにお話を聞きました。村井さん、ありがとうございました。ありがとうございました。